阿比良川は、北海道胆振総合振興局管内を流れ、有仏川と合流した後に、太平洋に注ぐ二級河川。阿比良川水系の本流である。北海道胆振総合振興局管内有仏郡、阿比良町と空地総合振興局管内夕張郡、ユニ町との境界にあるシアビラヌプリに源を発し、北西から西に流れた後、阿比良町を岩家市街から南方に向きを変え、 早北市街や農地、遊仏原野を貫流し、苫小牧市遊仏付近で主流の遊仏川と合流し、太平洋に注ぐ。アイヌ語でのアラピラペの意図されている。アラは片側、片方、一方の意味で、ビラは崖で、ベは川の意味。川岸の片方が崖になっている地形から付けられた。二連で、 動力ラック方式の4号紐に阿比良川流域では、1947年の浸水被害を契機として、1950年により堤防の新設や可動掘作等を実施しているが、その後も1965年、1975年、1981年と、水害に見舞われている。2013年11月に策定された阿比良川。 水系河川整備計画では、川口から 36.3km を優先整備区間としており、堤防の整備、稼働の掘削のほか、特に、有仏原野を流れる下流域においては、堤防の間隔を広く取り高水時期に洪水時の流水を一時的に貯留させる稼働内調整地による治水対策を実施することとし、その範囲には弁天沼も含むこととしている。 下流湿地帯の区間では2連の大型文で、氾濫時の逆流に備えている。1982年に発表された、千歳川放水路計画では、阿比良川の東浅川合流点から、下流区間が放水路のルートとして設定されたが、その後放水路計画は中止となっている。東浅川合流点より上流では、沿線が主に農地であることから農業用水として利用されている。 支流のシアビラ川上流に稲作灌溉用の水穂ダムが築造されているほかに一定スパンで用水機場が設けられている。一方、東麻川合流点より下流部では、苫小牧東部地域の工業用水として利用されており、最大1.238立方メートル S が取水されている。括弧内は流域の自治体。ありがとうございます。